2022年5月10日です。高取の駅の近くに来てます。まあ、あちらの大きなビル、まあ、30階建てぐらいですかね。まあ、阪神淡路大震災の後に建築されたものだと思われます。で、かたやこちらの方には、まあ、老朽化した建物、まあ、人いらっしゃらないんじゃないかなと思われるような建物だとか。で、まあ、少し歩いていくと、まあ、あちらの方の、屋根がついてる部分ですね。あちらの方のところの金属部分なんですけども、昔自転車置き場になっていて、まあ、その自転車は撤去されてるんですよね。で、その金属が、ずっとあのまま放置しておくと、まあ、現在でもそれなりには錆びてるんですけども、このままずっと放置して、ほったらかしにするぐらいだったら、やっぱり、これはもったいないですよね。回収して、他の金属に加工した方がいいですよね。こういったことです。昔はあちらが自転車置き場だったんですよ。で、まあ、放置自転車とかがたくさんあったりとか、そういうふうなことで、結局、まあ、こういうふうに、チェーンが張られて、まあ、封鎖されてという形なんですけども、まあ、もったいないですよね。このチェーンも錆びてしまってますからね。まあ、電源一旦切ります。